東京の地下鉄も、もう本当にたくさんあるんですが、ほとんどの人がほらあんまり、ね、注意しないんで、これ魚眼レンズで撮ってなんてよく言われたんですけど、この通り、先端がこう楕円になっているのは東京の地下鉄の、ホームにある教室です。東京の地下鉄はまるまるって、はい、まるになってるっていう。でも英語のは買ってないでしょ。あ、これはですね、一応読める字は、36カ国の、国の言語で、言語という意味の、言葉を入れてるんです。ですから日本語の差し替えたというか、あ、なるほど、はい、それでいろいろな国の言葉が、入っている。で、一応英語でその国の、例えばギリシャ語ですよね。で、グリークのように説明が出て、説明でいいです。国の名前は誰でも読めるように英語で、はい、すごい親切ですね。はい、親切です。グランドセンターとか、グランドセンターの新聞屋とかね、結構多いんで、ね、インターナショナル売ってますよね。日本のはあまり見たことないけどね。グランドセンターだと、それからレキシントンのね、55かな、のあたりに、大きいね、あれがあって、ニュースタンドが、ニュースタンド、この立体感はどうやって出てるんですか。でもその立体感出すっていうのは本当に楽なんですよ、絵描きにとったら。ですから一応見た通りにこう書くと、もし立体感出したかったら簡単に出せるというのなので、ちょっと絵を勉強したら大丈夫、書きます。ところどころこのアルファベットの曲に似てるのは面白い。で、一応これはその36カ国の言語という意味の言葉が入ってますよっていうのも、サブタイトルにちょっと。これは先生のサイズどこにあるの？どっかにあるはずなんです。自分でも忘れた。ね、さっきもすごい探して、南さんが探した。何なんですか？先生のサイン。あ、サイン。ああ、どっかに。サインっていうのは、試験の名前スペルの。手のあそこですよね。これ。どこ？ああ、本当だ。あのサインは真似しやすいですね。あれがサインなんだ。一応かけます。サインっていうのも。この手にサインを書くのは、もう何年も前にやってみます。で、私絵描きですから、はい、まあ、手で描くんですが、私の手はいろいろ見てるよっていう意味で、手は私の手で。先生の目で。